札幌市消防局予防部予防課の佐々木です。住宅用火災警報器についてお話しします。住宅用火災警報器は消防法により住宅に設置が義務付けられており、札幌市では平成20年6月から札幌市火災予防条例によりすべての住宅に設置が義務付けられていますので、設置していないお宅はできるだけ早く設置してください。平成23年中の札幌市内で発生した住宅火災において、住宅用火災警報器の設置の有無による焼損面積と損害額を調査した結果、設置している住宅は設置していない住宅と比較して約6割減少したという結果が出ております。また、全国での火災の死者数調査では約3割から4割減少したという結果が出ており、火災が発生した際に速やかに警報音などで火災を発見できることは、初期消火、通報、避難が早くなり効果的という結果が出ております。住宅用火災警報器はすべての住宅に必要ですが、自動火災報知設備やスプリンクラー設備が設置されている場合には除外されています。設置する場所は寝室、台所、階段部分です。詳しくは最寄りの消防署にお問い合わせいただくか、消防局のホームページなどでご確認ください。住宅用火災警報器は定期的な点検と掃除をすることにより火災があったときに効果を発揮します。点検は引き紐を引っ張る、ボタンを押す、このことにより正常に作動するか電池が切れていないかを確認することができます。感知器によっては音声により正常です、故障です、電池切れですなど教えてくれるものもあります。電池が切れているものについては電池交換が可能なタイプは交換し、交換できないタイプや設置からおおむね10年経過したものについては新しい感知器に更新してください。清掃についてはいざという時に正常に作動するためにも定期的に乾いた布などで汚れやほこりを取り除きましょう。特に高齢者や聴覚に障害のお持ちの方には、光、振動、周期などの多様な手段による警報で危険を知らせる火災警報器もあります。次に防衛品について説明します。消防庁の平成23年版消防白書によれば、住宅火災による死者の 16.1% が寝具やカーテン、絨毯などのインテリア繊維製品を着火物とする火災で命を失っています。対象年齢を65歳以上に限定すると、その比率は 18.9% にもなりますので、防衛品を有効に活用いただきたいと思います。最近では低廉な価格で販売するホームセンターや家具店などもあります。ここでは防衛品の紹介としてパジャマ、エプロンなどを紹介しますが、
カーテンやこたつ布団、布団カバー、シーツなどもあります。それでは次に望遠実験をします。こちらが望遠加工をしているものになります。こちらが望遠加工をしていないものになります。それではこれから火をつけてみます。このように望遠品は火災を予防し、火災による被害を少なくするために効果的ですので、望遠品を有効に活用いただきたいと思います。ただいま紹介した望遠品については、日本望遠協会のホームページをご確認ください。